ポカリスエットと色合いが一緒です。はい、というわけで私19日から204日ぐらい東京に来ております。パッパッパッ、あ、いおりから電話来たけど無視無視無視。東京には高校時代お世話になった森田康介くんの家に、お邪魔して宿泊代を浮かせておりますが、私はい、というわけで早速東京で、あ、今3日目なんですけど、ちょっと3日間、あ、髪が見えた髪が見えた、東京での話をしたいと思います。まず駅の多さにびっくりして迷子になりました。私迷子になって、でサロン見学を3日間で3件ぐらいして、3日間ぐらいしました。そしてなんだっけ、あ、原宿を回ってる時に般若のカナダにもあったし、カナダにあったし、友達はクリスティーナなんちゃらにあったし、クリスティーナロナウド違う、はい、で千原ジュニアにもあったし、うん、まあさすが東京、ジュリアナ東京、トゥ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 、ホウ、はい、というわけで髪もちょっと変えたんだけど、わかりますか、オブヘアと掛元アームズと、あとはどこだっけ、アローズさんに行ってきて、持って行った画像はこんな感じです。ポン、はい、というわけで東方神起のチャンミンの画像を持って行ったんですけど、似てますか、パッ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 、はい、まあ、あまり長々と話すとちょっと おもんねえとか思われるので、何話そう、あ、そうそう、昨日東京で昨日か、そう、カラの事務所に行ってきました。大好きな、はい、こちらバーン、はい、カラの事務所です。カラの事務所入りたかったんだけど入れなかった、係の人には話したんだけど、もうすっごい大ファンですっていうのしか伝えられず帰ってきました。3分経過しております。でそれまた昨日なんですけど、東京で有名なあのダンスの練習場所に行って練習してきましたが、また僕のジャンルはおらず、なんか寂しかったです。でもレン君とかリョンリョンとか、モミキとかモミキの友達とかリョンリョンの友達とか見に来てくれて、まあ僕の凄さが分かったんじゃないでしょうかね。はい、違う違う、なんか面白いこと喋りたいのに喋れない、どうしようどうしようどうしよう、4分あるけどこれカットできるよね、どっか、うん、できる、こういうくだりカットできる、あ、オッケーオッケー、うん、そうですね、あと DJ も軽くこっちに来てからしたんだけど、はい、次こちらベリ、はい、そんなやつできねえよ、はい、どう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 、 DJ もできるようになったから福岡に帰ったらもうピャピャやね、ピャピャ、キラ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 さ、彼は話は変わるけど、彼は俺を床に寝かせるから、クマがふざけんなお前、クマができてるからね、寝不足、寝れればいいって言ったのお前じゃねえか、うん、そうだね、まあそうかね、まああまり長々とは話せないので、
まあ今日は最終日なんですけど、今からいおりくんとかと合流して、東京観光をしたいと思います。洋服とか新大久保で韓流ショップとかたくさん行きたいなと思ってるので、まあこの4日間5日間ぐらい楽しかったです。ありがとう森田くん。ありがとう、ありがとう。福岡帰ったらまあなんかいろいろあるけど頑張ります。こんな感じ。最後は、最後締めなくていいの。あ、締め、締めか、締めはね、締めるぞ。じゃあそうですね、締めの言葉はないね。ここカットカットカット。じゃあと言いつつもあまり東京のこと話してない自分、残念。というわけで、大村の皆さん、福岡でお会いしましょう。バイバイ。